呼吸法について。吐く息は強い。吐いて止める息は強い。吸う息は弱い。と私は武道で教えている。2秒か3秒の短い間ならば、息を止めて連続動作するのも強い。だから、いわゆる私は吐く息とともに、多分吐く息止めるで一挙に肩をつけているように、決着をつけているように思う。なあち、声を出しながら飛び込む。声を出しながら線を取る。これまさに吐く息止めるね。 0.5 秒でもいい、1秒でもいい。吐く息止めるでやっている。だいたい私の武道は2分3分5分とかそんなやらない。ぶつかったら終わりという考え方の武道であるから、吐く息止めるで終わり。だけどまあ肩なんかはそうはいかないんで、やっぱりある程度吐く息を止めるだけれど、ちょっと長い目の吐く息で止めることがもある。しかし昨日ダンスをやっていて考えた。息を止めてやったら持たん、体が。ダンスは少なくとも2分3分は1曲で踊り続ける。息を止めると体に酸素が送られなくなる。体が硬くなる。これから私は言いたい。長時間戦う時は口をちょっと開けろ。口をちょっと開けて呼吸せ。大きく口を開けたらアホみたいな顔になるし、かえって動きが悪くなるけど、わずかに口を開けるぐらいにして自然の呼吸をしたらよい。吸う息は鼻から吸う。吐く息は口から出す。それで私の武道ではあまりそういうことはないが、まあ2人3人を相手にしとったら時間もちょっと長くなる。そうなった時のことを考えて言うんだが、口はわずかに開ける。わずかに開ける。大口は開くな。わずかに開ける。そして鼻から吸うて口から出す。自然の呼吸である。けど相手にあまり自分の呼吸を呼ばれたらあかん。疲れたらハーハー言い出すから、吸う息吐く息割に明白あらダメ。わからんように鼻から吸うて、わからんように口から出す。自然の呼吸で長時間戦う。
短時間の場合は、まあ、1秒とか2秒だから、まあ、吐いて止める息でいいと思うけれども、2分3分という時は、できるだけ自然に鼻から吸って口から出す。相手に吸う息を、だけど、悟られてはならない。吸う息の時に攻撃されると弱い。まあ、難しいこと言わんと、一気に、勝負をつける時でも、口は軽く。まあ、声を出すとそれは吐いた息になる。だから、気合かけながら声で、これは吐く息になるから、私は気合を入れて声を出して、息を吐くことにしている。そして一瞬止めることにしている。呼吸についても、ちょっと勉強してほしい。